たくまのデイリーダイアリーウェーブ。デイリーダイアリーウェーブへようこそ。パーソナリティの酪農家のたくまです。いや、暑いですね。今これ撮ってるのは8月の何日かな ?3 日なんですけども、ここ最近の暑さがやばいです。35度とか、それぐらいの温度の中ですね。まあもちろん、夕方の暑い時間帯ですね。搾乳をしたりだとか、畑仕事したりだとかしてるので、結構体に負担かかってるなーっていうのは、なんかすごい実感しております。まあやっぱ水分補給とかね、ちゃんとしながら、まあ暑さになんとか耐えながらですね、負けないようにしていかないといけないなっていうふうに思っております。はい。で、今回なんですけども、ちょっとね、少し前に収録した音源を、これから聞いていただこうと思うんですけども、うちの牧場ではですね、スタッフを雇用して、酪農しているわけなんですけども、7月のですね、末をもって、一人ですね、離職する方がですね、離職、した方がいらっしゃいまして、まあ、その離職したスタッフの人は、20代の男性なんですけども、まあすごいね、うちの牧場のインスタグラムを更新してくれたりとか、まあ普段の牧場の仕事も頑張ってくれたりして、っていう子だったので、まあちょっとね、この牧場から出ていくってことはすごい悲しかったんですけど、まあね、一回ね、収録したいねっていう話は、前々からしてたんで、まあ最後にっていうとこで、まあ、離職するにあたっての、まあ、心境だったりとかそういうとこも含めて、まあ、対談形式で収録したという音源を、まあ、これから聞いていただこうというふうに思います。はい、それでは、どうぞ。じゃあ、まさかお疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。いや、結局何年だったんかね。3年と3ヶ月か。3ヶ月半、4ヶ月ぐらい。いや、なんかあっという間だったなって思ってて、ね、なんか自分的にはまだまだもっと成長できるみたいなところで思ってしまって、でもやっぱこう今やってたことを見返すと、なんかいろんなことができるようになった3年間だったなっていうふうに思ってて、一番最初に牧場入った時に比べたら、最後は新しく入ってきてくれた新入社員さんの教師役みたいな感じで、よく頑張ってくれたなっていうふうに思うんだけど、まあ職業として、なんだろう、牧場の従業員を選んでみてどうだった？いや、選んで正解でしたもん。正解だった。楽しかったですよ、すごく。あれだもんね、農大で酪農を勉強して、そこからもともと従業員として入りたいっていうところ、その選択、何が良かったの？酪農のですか？酪農の何が良かったっていうのは、なんで選んだかってことですよね。あ、そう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 。たくさんあるんですけど、まず一次産業に関わりたいっていうのが一つあって、それがそもそも人間を作っている本元だと思ってるから、それがしたいっていうのが一つと、酪農はいろんなことができるなって思ってて、乳搾りもそうです、牛のことを見るのもしなきゃいけない、かと思ったらトラクターも乗らないですね。それが楽しいなと思って、それが楽のを選んだ一つの理由ですね。 それって農大、もともとそういうイメージがあって、農大でそういうイメージが固まって、あ、そうです、そうです、仕事にしたいと思う、うんうん、そうだったんだ。そっか。それってやっぱ実際に働く中で実現できた？できました。特にハミングマムは畑もやってて、搾乳もして、いろんなことをさせてもらえたんで、楽しかった
ですよ。そっか。いやね、やっぱまさくんはやっぱ最後ね家も遠かったんだけども、うん、すごい通勤に時間がかかる中で頑張ってきてやってくれて、やっぱ責任感を持って最後まで計画立ててやるっていうところがすごいいいところだったなっていうふうにね、うちの牧場ではポットエールっていうそのウイスキーの蒸留液を餌として扱っているんですけど、そこはねほぼほぼまさくんにねもう丸投げした状態で、でも切らすことなくやってくれたなって思ったから、もうこれって何の仕事しても生きていく能力だなっていうふうに思ってて、うん、正直やめていくのがすごいなんか惜しいって今言ってしまうのはあれなんだけども、うん、やっぱそういう感じだなっていうふうに、ね、今思ってるね、うん、いやすごいなんかあっという間の3年間だったなっていうふうに。そうですね、本当にいろんなことがありましたね、うん、いろんなことがあったね、うん、そうやっぱまさくんがいる中でその牧場が成長したっていうところもやっぱあるなっていうふうに思って、なんか印象に残ってる出来事とかあるかな。たくさんありますよそれこそ結婚式の前撮りさせてもらったとか。そうだそうだもうそうですし、すごいこの3年の中でその牧場の中での位置っていうのも変わった確かなものになってたし、そのまさくん本人のなんだろう人生も大きく変わってたような気がね。そうですね、そう思います。うん、すごい詰まった3年感でしたね。うん、やっぱなんだろう、こっちでとしても雇ったスタッフが結婚してお子さんまで恵まれたっていうのを見てるとすごい嬉しかったなっていう思いが、うん、あって、まあ今回ちょっと家庭の事情でもう牧場から離職するっていうことなんだけども、なんかすごいこっちとしてもいい経験をさせてもらったなっていうのがなんか率直な感想かな。うん、それでこっちもなんか学ぶことも多かったしそう、すごくいい3年間だったなと思うし、まさかその初めての出会いっていうのが大阪だったんだよね。そうですね、あの時本当に出会ってよかったなって、自分が声かけてよかったなって。そう、女性が何人かいる中でそのえらく真面目に話を聞いてくれる子がいるなっていうところから、うん、そこからインターンをして、でうちでの採用につながって、うん、あの時会ってなかったら本当に絶対会うことなかっただろうなみたいな、ね、うん、っていうところで、いやすごくいい縁だったなっていうふうに思います。まあちょっとこれからはね、酪農の業界からはちょっと違うとこで、うん、一旦は離れるけど、うん、全然諦めては本当にないから、うん、ちょっと家族が落ち着いたら、うんうんうん、まだバリバリやろうというこの経験生かして。そうですね、いやもうぜひなんかまたちょっとね酪農の世界で活躍してほしいなっていう思いも、うん、どこかでねありつつね、まあ、今はやっぱお子さんがね、ね、健やかに成長していく姿を見ることを楽しんでほしいなっていうふうに、うん、ね、うん、思うから、まあ、まず酪農家の前により良いパパにまずですね、ならんとね、うん、そこまそれまでね一時お休みということで、うん、いやすごかったね。いやまたちょっとね距離がここから離れて、ちなみにその見ず知らずのこの土地に住んで働くっていうことはどうだったの？いや不安でいっぱいでしたね。
でも本当に牧場の方々がいい人たちだから、あの頼らせてもらえると思って自分もあのここを選んだっていうのも一つあるんで、うん、でもやっぱり近くに友達も親もいないっていうのは、あの最初は一人暮らしやったし、不安でいっぱいあったところもあったのはありました。それはすごく自分もわかるっていうか、見ず知らずの土地で今までは友達がいてっていうので成り立ってたところがあるけど、その初めて社会人になって誰も知らない人の中でやるってやっぱすごい怖いものが、自分もあったなぁなんていうことを思い出して、でもそれでもその環境下でもよく頑張ってきたなっていうところがあるかな。頑張ってきたなとか言って上から目線かもしれないけど、まあでもやっぱ周りのなんだろう牧場のメンバーはすごくそのそういうところをなんか評価してるなっていうふうに思ってて、誰よりも大変な道を選んでるのにそれでもあの頑張ってやってるなっていうような印象があったから、だから周りの人たちもね、なんとかその仕事を一緒に円滑にしたいねっていうところでねやってたところもあるし、まあそれは君のいいところなんだろうなと思うから絶対活かせるところだと思う、これからちょっとね今からやっぱ離れるんだよね、あの車でここから数時間のところに行ってしまう、まあ地元に戻るっていう感じの選択肢をするんだけど、またぜひねこのそうですね、あの遊びに来てほしいなって来ます思ってて、もう明日から逆に来ないのがなんかすごい今不思議で、ああそれはねここ自分も搾乳をせんのかって思いながら、そうですね、不思議やし、なんかぽっかり穴が開いたような、自分もね、明日朝来たら、なんかまさかもおるような気がしてするんだけど、ちょっとね、その実感ないんだけど、漠然としたなんかシフトを作っててちょっと不安があるみたいな感じだけど、もうやっぱあの残った人間でしっかりするし、まさくんが遊びに来た時に、なんかこんな大きくなったんだみたいな感じの牧場にね、したいなって思ってるから遊びに来てください。ほんと3年間お疲れ様でした。ありがとうございました。家族ですね、今3人で安らかに、安らかにがね、今健やかに、過ごして、またね、みんなで家族が成長した姿をまた牧場の方にね、見せに来てくれると嬉しいなって思います。本当にありがとう。ありがとうございました。はい、いかがでしたでしょうか。いやー、やっぱ3年間ですね、まさくんっていうんですけど、一緒に頑張ってもらって、彼との出会いは何年前かな、 4,5 年ぐらい前にですね、大阪であった、資格の講習会みたいなので初めて、会って、そこからインターンをして牧場で働くっていうところで、すごくいい人に巡り会えたなっていうのがやっぱり今でも変わらない感想ですね。彼がこの牧場で働く中で、もちろん仕事も頑張ってくれて、いろんなことができるようになってっていうことも嬉しかったんですけど、彼のライフステージもですね、家族ができて、いろいろ状況が変わってっていうところを見れたのこともですね、僕はやっぱ嬉しかったなぁなんていうふうに思いますね。彼は、この牧場から、卒業って言った言い方が合ってるかわかんないですけど、いなくなって、少し、もう、酪農の世界からもですね、ちょっと、一旦出ていくってところなんですけども、話している中で、また、いずれ、酪農はしたいなっていうふうに思っているっていうことを話してくれたので、
まあ、そう思ってくれるだけですごく嬉しいななんていうふうに思っています、はい、いやーやっぱねこの一緒にやってきた仲間がいなくなるっていうことは悲しいんですけど、まあ前を向いて、もちろん彼自身にも前を向いて、今からまあ不安なことも多いっていうふうなことを言ってたんですけども、たまには立ち止まってゆっくり考えてみることっていうものも非常にいいことだと思うので、今家族ができた中で、一番いい選択をですね続けていってほしいなっていうふうに思っています。はい、いや本当ね3年間長いようで短い時間だったんですけど、いや本当にこの牧場で働いてくれたこと本当に嬉しく思いますし、これ今後のですね、まさくんの未来が輝かしいものであってほしいなっていうふうに思っています。本当に3年間ありがとう。はい、というわけでエンディングです。この番組では皆様からのお便り、メッセージなどを受け付けております。概要欄にある URL の方からお便り箱の方に行けますので、そちらから何でも送ってください。そしてこのチャンネルで配信している酪農トーク番組ベクトルなんですけども、こちらもですね合わせてご覧いただけると嬉しいなと思っております。はい、というわけで今日の配信はここまでです。また次回の配信でお会いしましょう。バイバイ。